河合直子とジャッキーチェン、若い頃の衝撃エピソードがヤバすぎる。河合直子さんは80年代に活躍したアイドル歌手の一人です。可愛らしい容姿と抜群のスタイル、歌のうまさで人気がありました。ジャッキーチェンさんは多くの映画で活躍する香港出身のアクションスターで、日本でも絶大な人気を誇っています。そんな二人はかつて交際していたという噂があります。今回はその真相に迫ってみましょう。二人の関係。河合さんは1980年、大きな森の小さなお家でデビュー。当時17歳でした。天真爛漫な笑顔が印象的でしたが、歌手としての実力は折り紙付きでした。ジャッキーさんはすでに大スターでしたが、一生懸命に歌う河合さんの姿に一目惚れしたのだそうです。ぜひ一度お会いしたいと熱望したジャッキーさんですが、それはなかなか実現しませんでした。それというのも河合さんが極度の男性恐怖症だったからです。子供の頃から胸が大きいことをからかわれたそうで、男性が苦手なのだとか。アイドル時代はよく水着姿を披露していましたが、本人はとても嫌だったと語っています。それでも諦めない熱烈アプローチにより対面が叶うと、河合さんの優しい人柄に触れ、ますますファンになったジャッキーさん。河合さんに曲を作ってほしいと依頼し、1988年に河合さん作曲による愛のセレナーデをデュエットでリリースすることになりました。当時は歌番組に2人で仲良く手をつないで登場するなど、親密さが話題となり噂を呼んだのです。昔の衝撃エピソード。河合さんの熱烈なファンであったジャッキーさんと、その思いに応えた河合さんに親交があったのは事実です。警戒心の強い河合さんでしたが、ジャッキーさんは紳士的な対応で共に過ごす時間を大切にしていたようです。超清純派で優等生、アイドルの鏡と言われた河合さんにたった一度だけ流れた恋愛報道、それがジャッキーさんとの熱愛でした。この頃香港のアクション映画で活躍していたジャッキーさんは、映画の PR のため頻繁に来日していましたが、その半分は河合さんに会うためだったのではと噂されるほどの熱の入れようでした。河合さんがコンサートのために香港に行った時は自分の店に招待し、豪華な食事を振る舞ったのだそうです。しかしそんな時もいつもスタッフが同行しており、なんとか2人が交際しているという決定的な証拠が取れないものかと、芸能記者たちは香港での河合さんを追跡しましたが、空振りに終わったそうです。1992年にはついにジャッキーさんが滞在するホテルを河合さんが深夜に訪れ、翌朝帰る様子が週刊誌によりキャッチされました。それは国境を越えた愛と報じられ、河合さんの初スキャンダルとして大きな話題になりました。芸能記者から質問攻めにあった河合さんはいつもの笑顔で、スタッフの皆さんと一緒に食事を楽しんで朝まで楽しく過ごしましたと答えました。そんなはずはないだろうと記者たちに攻撃され、恋人がいてもおかしくない年ですよと言われると、そうですねと答え、ジャッキーさんの存在について聞かれるとはにかみながら、とても大切な男性ですと答えています。河合さんのこの言葉は恋人宣言ともとられ、世間は世界的ムービースターとアイドル歌手との国際結婚かと騒ぎになりましたが、残念ながらこの後の2人には進展はなかったようです。河合さんの語った通り、スタッフも同席で食事をしただけで、実際には交際していないという説も根強くあり、河合さんが清純派から大人の歌手へとステップアップするための話題作りだったのではとも言われています。河合さんに猛アタックしたジャッキーさんでしたが、実は1982年に台湾出身の女優とすでに結婚しており、子供もいたそうです。そのことを河合さんがいつ知ったのかは分かりませんが、親密な関係になってから知ったのだとするとショックですよね。昔の2人の写真。デビュー間もない17歳の頃の河合さんです。まだあどけない表情が可愛らしいですね。こちらは少し大人っぽくなった20歳くらいの河合さんです。清楚な魅力にあふれていますね。見ているこちらも元気になれそうな河合さんの笑顔が本当に可愛いです。ジャッキーさん出演映画の人気ナンバーワンは1983年のプロジェクト A です。アクションコメディの最高傑作と言われ、何度見ても楽しい作品です。1988年の雑誌です。恋人同士のように楽しそうな笑顔で、とても自然な表情の2人が素敵ですね。まとめ。河合直子さんは1980年にデビュー。天真爛漫な笑顔と抜群のスタイルが魅力のアイドル歌手でした。音楽的な才能もあり、歌のうまさも高く評価されていました。ジャッキー・チェンさんは言わずと知れた香港出身のアクションスターで、日本でも絶大な人気を誇っています。ジャッキーさんは河合さんの熱烈なファンであり、デュエット曲をリリースするなど親交がありました。交際していたという噂もありますが、ジャッキーさんにすでに妻子がいたこともあり、真相は分かっていません。